黒い直球という歌でした。次はホーミー。ホーミーというのは高い声と低い声を同時に出して歌い方をホーミーと言います。ある学者によりますと、歌というより、喉かきといった方がふさわしいのではないかという説もあります。ホーミーには大体4種類のホーミー、もちろんその息のその位置、下の位置とかその出し方によっていろいろありますが、大まかに4種類に分けられます。喉ホーミー、そして鼻ホーミー、そして胸ホーミー、お腹ホーミーというふうに4種類に分けられます。次は4種類のホーミー、有効ホーミー。